皆さんこんにちは、ミーパーキングです。本日はスバルの新型フォレスターをご紹介していきたいと思います。この新型フォレスターは今年8月発表予定の超最新型モデルで、今回は発表前ということですが、ご紹介できる機会をいただけたので詳しく内外装を見ていきたいと思います。それでは早速スタートです。今回ご紹介するグレードはツーリングというスタンダードモデルとなります。全長 4640mm、 全幅 1815mm、 全高 1715mm、 燃費は WLTC モードで 14km です。今回のビッグマイナーチェンジではいろいろな素晴らしい変更点はあるんですが、特にこのフロントフェイスの一新ぶりにはすごく驚きましたよね。発表前ということもあり、賛否を含めかなり注目が集まっているようですが、見れば見るほど先進性が似合うかっこいいフォレスターに仕上がっているので、まずは詳しくエクステリアから見ていきましょう。まずフロントですが、このロボ感漂う角張ったヘッドライトに大型のブラックグリルといい、とてもメカニカルでかっこいいフロントマスクとなっています。このヘッドライトの形状、今までにない新しいタイプになっていて、根が深くて愛嬌ある感じ、すごく引き込む要素を持っていますよね。グリル部分は全グレードブラックのフレームになっていて、ここの3本メッキバーといい、こういう純正でいてカスタム感のあるデザイン、すごくかっこいいですよね。ライトを点灯するとこのように点灯し、この字型のポジションランプ、ものすごく存在感がありますよね。ウインカーも全て LED 仕様になっていて、この先進性を兼ね備えたデザイン、これはすごく魅力的ですよね。またヘッドランプウォッシャーもついているので、雪や泥でヘッドライトが汚れた時にもすぐに視界確保ができるのは安心感がありますよね。それでは次にサイドを見ていきましょう。サイドはこのような感じで、シンプルな造形がより無骨感を漂わせるかっこいいアウトドアスタイルとなっています。今回のお車は新色のカスケードグリーンシリカという色なんですが、このメキカ色がないサイドフォルムにブラックのルーフレール、これはすごくかっこいいですよね。今回よりこのルーフレールにはここのロープホールが全グレードに設定されるようになり、どのグレードも選んでも実用性があるデザイン、すごく好印象ですよね。タイヤは17インチです。このダークメタリック塗装されたホイール、すごくおしゃれでかっこいいですよね。給油口は右側についていて、押すと開くタイプになっています。それでは次にリアを見ていきましょう。リアはこのような感じで、フォルム的にはサイド同様、現行型とほとんど変化のない、とてもかっこいいリアスタイルとなっています。特に今回のツーリングはメッキ加色が施されていないタフ感を売りにしたデザインになっていて、こういう泥まで似合う車、すごく憧れますよね。ライトを点灯するとこのように点灯し、ワイドなコの字型の発光、これはすごく存在感が感じられます。それでは次に気になる内装を見ていきましょう。内装はこのような感じで、グレーとブラックを基調とした、とてもシンプルでいて飽きのこない、そんなデザインとなっています。このシートは撥水加工が施され、水や汚れを拭き取りやすい素材で、普段使いにとても頼もしいですよね。発売前ということで、まだナビなどは取り付けてないモデルなんですが、一般人代表として詳しく内装を見ていきたいと思います。まずフロント中央にはディスプレイを装着するパネルと、その両サイドには縦型のエアコンの吹き出し口が設置されています。その下にはピアノブラック加色されたエアコンの操作パネルと、ここにはハザードボタンが設置されています。温度と風量調整はダイヤル式になっていて、ダイヤルの大きさが変わっているので直感的に分かりやすくなっています。温度調節は運転席助手席と別々で変更することができ、肝心の表示はというと、ここの上部にあるディスプレイで確認することができ、視線移動を最低限に抑えたデザイン、さすがスバルさんですよね。ここには滑り止め付きの小物置きがついていて、その奥には USB ポートが2口とアクセサリーソケットが1口ついています。その後方には本革巻きのシフトレバーがついていて、バックギアに入れるとこのような音が鳴り、周囲を確認することができます。さらにその後方には電動パーキングブレーキとオートホールドのボタンまでついていて、今では当たり前になってきていますが、本当にすごく便利な機能ですよね。
そして中央には X モードという悪路を走破するときに役立つ切り替えダイヤルがついていて、滑りやすい道などにはスノーダートモード、タイヤが埋まってしまうような困難な道にはディープスノーマットと、環境状況によってタイヤの駆動力やブレーキを制御してくれる機能、これはすごく心強いですよね。ここにはビューボタンがついていて、押すと四角になりやすい部分を確認することができます。もちろんスタンダードモデルでも運転席助手席用のシートヒーターも備わっていて、カチカチとハイとローの2種類から選択できるようになっています。そしてここには仕切りを取り外すこともできる爪付きのドリンクホルダーとちょっとした小物置き、その奥には大型のアームレストが設置されています。中にはコインや小物が置けるトレーと深めの収納空間になっていて、ここにもアクセサリーソケットが一口ついています。それでは次に運転席周りを見ていきましょう。ハンドルは本革巻きで握りやすく、グリップも太くできているので操作性は良さそうです。ハンドルの左側でオーディオ関係やディスプレイの操作ができ、右側はクルーズコントロール関係やドライブモードの操作ボタンとなっています。ハンドルの調整はここのレバーを下げ、前後を上下に調整することができます。エンジンスタートスイッチは運転席の右側についていて、エンジンを始動するとこのような感じで動き出します。メーターはアナログ2眼タイプになっていて、左側がタコメーター、右側がスピードメーターとなっています。中央にはディスプレイもついていて、ここはハンドルの左下部分で操作ができ、ほとんどの操作系が手元でできるこの作りは無駄がなく安全性にも配慮されていますよね。今回の新型からアイサイトの視野角が従来型よりも約2倍拡大し、さらに安全性が高まったのも特徴の一つになっています。また青信号お知らせ機能という新機能も搭載し、もし青信号に気づかなくてもこれで迷惑をかけることがなくなりそうですよね。それでは次にシートを見ていきましょう。シートはこのような感じで撥水加工の施されたファブリックと合成皮革のコンビシートとなっています。座った感じもとてもよく、適度な反発感もあり、これはいい印象です。シート調整は残念ながら手動式になっていて、オプションで電動に設定することもできるのですが、アクティブに使うのであれば逆にない方が使い勝手がいいのかなとも感じました。運転席右側には全閉全開ができるエアコンの吹き出しと、その下には安全支援系のスイッチがまとまっていて、その下にはボンネットを開けるレバーがついています。それでは次にドアの内側を見ていきましょう。ドア内側はこのような感じで、ここにも撥水ファブリックが採用された、とても機能性あるおしゃれなデザインとなっています。これ結構感じる方も多いと思うんですが、大雨の日にどうしても濡れるこの部分、結構気になりますよね。私はハンカチなどですぐ拭くようにしていますが、このファブリック素材なら焦る心配もなさそうですよね。ドアを閉めた音はこのような感じになっています。そして助手席前ですが、インパネ周りも全てソフト素材で構成されていて、ここにはシルバーのプレートを配置するなど、こういうスタンダードモデルだからという残念ポイントがないのは本当素晴らしいですよね。ここにはグローブボックスがついていて、ゆっくり開くタイプになっています。フロント上部にはルームランプと、ここにはサングラスホルダーもついています。サンバイザーは運転席助手席ともに鏡と照明がついていて、ここはなんとこのように伸ばすことができ、皆さんも一度は経験あるかと思いますが、ここの眩しい西日もこれなら守ってもらえそうですよね。それでは次に後席を見ていきましょう。まずドアの開口角度ですが、なんと90度近くも開き、とても乗り降りしやすい仕様になっています。ドア内側も前の席同様に、ここにも撥水ファブリックが採用されていて、こういう統一感ってすごく大事ですよね。シートに座った感じもとてもよく、足元空間も頭上空間も十分すぎるほど余裕があり、これはすごく快適です。後席のドアを閉めた音も聞いてみましょう。前の席同様に気密性の高い音になっています。後席中央には後席用のエアコンの吹き出し口もついていて、ここのダイヤルで風量の調整をすることもできます。またここには USB ポートも2口ついていて、後席の乗員のことを考えた作り、これはかなり好印象ですよね。シートバックポケットは
大、中、小と3種類になっていて、スマホから雑誌まで様々な大きさのものが入れられるようになっています。リクライニングはここのストラップを引っ張ることで簡単に調整することができ、もう少しスタイリッシュに仕上げて欲しかったなと思いつつも、姿勢を変えないで調整できるこの作り、すごくよくできていますよね。またシート中央にはドリンクホルダー付きのアームレストもついて、窓も大きく視界もとてもいいので、本当ここからの開放感は素晴らしいなと感じました。それでは最後にラゲッジを見ていきましょう。ドアを開けるとこのような感じで、普段使いどころかキャンプやレジャーにぴったりな、とても広々とした2室空間となっています。さらに2室空間を拡大したいときは、ここのレバーを引くことで簡単に後席を畳むことができ、このフラットで広々とした空間、これはフォレスターの大きな魅力でもありますよね。またここにはスバル社初採用のフックが採用されていて、ハンガーや S 字フックなどはもちろんのこと、夜や朝方にランタンなどをかけ、ここでコーヒーなんて飲めたら本当幸せですよね。いかがでしたか？本日はスバルの未発表モデル新型フォレスターをご紹介させていただきましたが、この新しいフロントマスク、少しは見慣れてきたでしょうか？キープコンセプトを貫いていただけに、今回の変貌ぶりには少し違和感を覚えた方も当然いらっしゃるかと思うんですが、この先進性を兼ね備えた新しいフォレスター、私は正直すごくかっこよく進化したんじゃないかなと感じました。また今回は未発表モデルということでナンバーもついていなく、走行動画は撮れなかったのですが、また今回のような機会がいただけたら、他のグレード含めご紹介できたらなと思っています。そして最後に、今回の撮影はいつも応援してくださる皆さんのおかげで実現できたので、皆さん本当にありがとうございます。これからもいろいろなことに挑戦していきたいと思っているので、ぜひ応援していただけると嬉しいです。新型フォレスターについての感想や動画の感想など、ぜひコメント欄に書いていっていただけると嬉しいです。またチャンネル登録やグッドボタンを押していただけると動画制作の励みになりますので、よろしければお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。